はい、こんにちは。ライターの松本です。これは記事のオーディオコメンタリーとして、副音声を記事と一緒に公開してみようという試みです。で、僕一人でダラダラ喋ってもしょうがないので、奥さんを横に用意しました。ちょっと待って。で、どういう人かと言いますと、以前、ナオミの奇妙なメニューをっていう、ちょっと変わった食べ方をする人なんで、まあそれを説明するっていう記事出てきたり、プロジェクターで魔法使いになる方法という記事では、なんかノリノリで魔法使いっぽいことを。その説明いる？いるかな？いるいね。らないと思うので、先に進みましょう。この辺の人ですね。はい。じゃあ今日の記事見ていきます。で、今日の記事はですね、ラム肉とクミンを使うと、これまで普通に食べていたものがちょっと異国化するというお話を書きましかわた。いい。これ？その写真です。はい。これ赤い狐ですね。狐じゃないじゃん、この絵。え？絵じゃないけど。これ何を描いたの？これ偶然顔っぽくなっちゃったっていう定義です。はい。偶然には見えないよね、この七味の加減とかうが。るせえよ。 やってんな。はい。はい。じゃあ読んでいきましょうか。はい。はい。で、今、冒頭のリードの部分読んでますね。なるほどね。クミン先輩の話だね。そうですね。カニ。そうですね。カニとかのフライドチキンの骨とか、よくなんか煮込んでる人ですね、この人。ちょっとすべての食べ物を隅々まで食べようっていう癖がありまして、まあそうは言っても野菜の皮とか剥いたら普通に捨てるんですけど。でも時々食べてるよね、炒めて。ああ、人参の皮とか大根の皮とか食えるからね。食べれるとか言って。じゃがいもの皮は食べないかな。命を大事にしてるいい人ですね。そんな、思ってねえだろ。はい。で、ラム肉を焼いた後のフライパンの油とか、なんか茶色くなったやつが意外と美味しいんで、僕が煮出してスープに使うんですね。煮出すのカニとかがいいの、やっぱ。カニ美味しいよね。甲殻類最高。はい。これは何だっけ？これはラム肉を焼いた。ああ、ラム肉の残りカス。カス？残り汁？残り油？ははい。い。へえ、あ、確かに色はコンソメスープっぽい。ラムとミントって合うんだよそれ、ね。この後出てくるから。あ、はにゃん。あ、なるほどね。カップ麺を食べるの、これで。そう、ちょっと一味違った赤い狐になるかなっていう。ダバーダバダーダバダバダー。ないかわいい。ダバダー。偶然じゃないよね。うるせえよ。今赤い狐で顔っぽくなっちゃったあたりを読んでます。なんか、美味しいよって言われても、人それぞれだから、はい。それは自分で食べてみないとわかんないよね。そうですね。そうですね。はい。で、まあ、ラム肉の風味が加わることで、なんか異国っぽい味になるなと思いまして、次はカレー南蛮を作りました。おー、何番？でもカレーってさ、はい。すべてを包み込んでしまうから、結局全部カレーになっちゃうんですよ。そうですね。そういう話出てきます？でも昔さ、闇カレーやったことあるんだけど、みんなで具材を持ち寄ってカレーにしちゃえっていう会をやったんだけど、しめ鯖入れた人がいそて、れはひどいね。
それはなんか味主張してたけど、他は別に大丈夫だったのね。他何があったか思い出せないぐらい、もう全部カレーに包み込まれてたの、優しく。うん。だから、しめじゃば以外は全然カレーで、はい、包み込めると思う。この話広げすぎちゃったね。ごめんね。はい、次行こう。カレーうどんなんだけど、ちょっとクミンを足すとより異国感が出るなっていうことで、ここでクミンが出てきます。クミン先輩。で、クミンって言われてもピンとこない人のために、さっきサイゼリア行って、うん、あの、クミンのスパイスがある。うん、あ、この別添えで、クミンが小皿でも持ってくるやつ、はい、これが、あの、クミンが入ってると思われるスパイス。あ、じゃあ、クミンだけじゃなくて、多分パプリカとか塩とか、多分タイムとかも入ってるんじゃないかな。ああ、そうね。ハーブとクミンミックスみたいなのがついてくるんだ。はい。これが何？サイゼリアのアロスティチーニ、恐竜みたいな名前の？恐竜？うん。で、まあ、いろんなスパイスが混ざってるんだけど、一番主張してるのがクミンなんですよね、これ。へえ。匂いが独特だから、なんか好き嫌いが分かれると思うよね、うん、確かに。そうね。大衆っぽいからね。言うな。あ、うん、じゃあ、なんだろう、かぐわしい感じ。乾いた剣道のコテみたいな匂いだよね。それの方がひどくない？人間のかぐわしい、素晴らしい感じだよ。うん、はい、次。はい。で、まぁ、結局、ラムと合うのはクミンだなって思いまして、クミンを。ラムと人間の素晴らしい香りが合うってことだね。そうだね。うん。もともとなんかラムってさ、顔の油の匂いとちょっと似てるじゃん。うん、そうだね。人間の素晴らしい香りだよね。これ何回言わせるの？羊ってさ、ラムって羊なんだけど、うん、知ってるよね。知ってるよ。羊ってなんか、そう、牧場にいた頃に羊いっぱいいたんだけども。あ、牧場にいたの？牧場でちょっとあの、バイト、はい、住み込みでバイトみたいなことしてたんだけど、うん。羊ちゃんいっぱいいて可愛いって間近で見たら毛がすっごい黒くて汚くなってて、うん、あ、なんかこう夢のような羊のモコモコ綿毛ではなくて、実際はこう薄汚れた感じのなんだなーと思って、手をスーって差し込んだら結構手首まで入っていって面白かったです。はい、終わり。羊トークは終わりです。はいはい、ファサー。でも結構いっぱいかけちゃった方が異国感が出て面白いなって思いました。うんうん、これ山椒なんだね。一緒に飾ってるのは。あ、葉っぱ？これ？葉っぱ、うん。そうです。これミントにすればもっと異国だったかもしれない。ああ、なるほどね、うん。そうだね。そうだよね。はい。もう今更だけどね。うん、ジロー。ん？ジロー？いいからいいから。早く流して。はい、はい。ガラムマサラ。はい、あとなんか最近、ティーマサラっていうのを友達にもらって。何それ？あの、チャイの仕上げに、パパってかけるといい感じに、スパイシーになるっていうスパイスなんだけど、便利スパイスなんだけど、うん、でこの間お店に行って、はい、あの、インドの方が経営してる小さな、何？インドのいろんなもの商店があって、どこに？それは西葛西というインドですね。はい、インド街ですね。はい、ここで買ってきて、へー、でなんかこれは便利なスパイスですって言って、今なんか友達に配ってる。うん、配ってんの？うん。伝道したの？伝道されたものを、うん、友達に伝道されたスパイスを今度は私が知り合いに配って伝道してる。へー。インド伝道師となっています。というお話でした。はい、次。はい。はい。はい。おお。で、まあ、普段食べてるものとちょっと違う味にすると、それがごちそうだっていうごちそう理論っていうのを僕は勝手にずっと前から言ってるんですけど、そのごちそう理論がクミンとラムで起きるみたいな話です。ちょっと今、誇らしげに言ったの面白かった。誇らしげに、ちょっと僕ずっと言ってるんですけど、これ、この理論。はい、はい、ごちそう理論です。はい、普通みたいになっちゃう。はい、ラム肉。
で、カレーがちょっと余ったんで、うん、カップそばに入れて。ちっちゃい方のカップヌードルにカレーを入れて、カレー。そば、そば、これそば。そばなの？あの、カップそばってあるじゃん。うん。それに、このカレーかけると、それもちょっと異国感が出ていいな。カレーそばね。カレーは何でも包み込むな。へぇー。なるほどね。そしてそしてですね、まぁ、ちょっとラムダシがなくなっちゃったんで。うん。ラムダシ？ラムダシ？急になんかラムダシっていう名詞になってるけど、まあいいや。はい。ラム風味のダシ、ここで書いてるじゃん。うん、はい。で、OK ストア行ってきまして、はい、で、ラムチョップを買って焼きました。はい。はい。それがこちらです。あらー、素敵ー。なんかこう、ちょっと、いいとこのレストランで出てきそうな感じに盛り付けてあって、葉っぱがちょっと多すぎるかなとは思うけど、いいね。ワイン飲んでたのー。はい。はい。あ、なんかまたスパイスかけるとちょっとこう、色づいて、見た目も華やかになりますね。焼いてからスパイスかけました。うん、うん。で、葉っぱはプランターで作ってるもんで、うん、バジルとかミントとかパセリ。季節だからわざわざ生えてるもんね。はい。スパイスってなんか油に香りが溶けるからね。なんか油物と相性がいい。油で炒めるとスパイス、香り立つので。なるほど。うん。豆知識。で、ここでミントと一緒に食べてみたら非常に美味しかったです。うん。ミントは絶対合うよ。で、まあ、このラム肉は本体じゃなくて。なんか猫の尻が、猫の尻が鍋についていませんか？これ出窓で撮ってるんですよね。で、そこでいつもこの茶色い猫が寝てるんです。出窓は茶色い猫の個室だから、今こうやって喋ってる時もなぜか隣にはべって仲間みたいな顔してる猫いるけど、この猫ですね。そう。うん、でラムコツで、うん、またラムコツスープっていうのを作りまして。ラムコツスープという名詞を作った。はい。はい、豚骨みたいな。うん、わかった。はい。で、それで。豚骨の伝でいくと、羊骨になるのかな、はい、羊の骨。ああ、そうだね。羊骨スープ。羊骨だね。うん。まあいいや、はい。でももう返しちゃったから。うん、いいよ。チリトマトヌードルを作ることにしました。はい。え、チリトマトヌードルはあるじゃん。あるよ。っていう商品があるじゃないですか。え、それだよ、これ。え、チリトマトヌードルを作ることにしました。あ、チリトマトヌードルのお湯としてこのラムコツスープを使った。なるほど、そうか、そうか。お湯で戻すところをラムコツスープで戻したのか。そうです。はーい。チリトマトラーメン？これチリトマトヌードル一番美味しいよね、うん、日清の中で。そうだね。個人の主観です。はい。はい。なんだなんだ。猫が登ってこようとしている。スパイシー。でももともとスパイシーじゃん。チリトマトヌードルって。そうね。痛い爪立てないで痛い。チリトマトヌードルってもともとスパイシーだから、はい、そこにスパイス、オイスパイスすることで、もっとこう、辛みが出てくるのかな、はい、クミン自体辛くないから、辛みは変わんないかな。あ、そう。じゃあ、スパイスの香りが、香りが、ふわーってする、そうね。感じなんだね。まあ、絶対合うでしょう。はい。うんうん。で、いろいろやってきた結果ですね、うん、ラム肉いらないなってことになりまして。ん？そもそもの話になってきたぞ。クミンが強いから、うんうん、クミンだけで結構雰囲気変わるなっていうことに気がつきまして、うんうん、まあ、鍵の種にかけてみようかもう、味が、
単体として出来上がってるものには、うん、塩を足したりする必要もないから、うん、単に香り付けって言うなら、そうだね。クミンだけとか、スパイスだけでいいんじゃない？はい。はい。ここでもまたジャッキーいますけど。猫が移動しているところですね。かわいいね。では、クミンをバッとかけて。あの、フルポテとかの手段じゃん、これ。そうね。東方シネバズのポップコーンでもなんか、スパイスじゃないけど、あれは、うん。粉入れて、シャカシャカ振ってとかいうのやってたよね。うん。で、これがですね、うまい。へぇ、普段の柿の種が、ちょっと異国情緒のあるスナックになる。そうだね。クミン味の柿ピー。これ別にクミンじゃなくてもさ、何らかのスパイスでいいんじゃない、うんはい、そうですね。うん、ごめんなさい。なんで今、ないのところがクリーミーマミーみたいだった。そんなことないよ。うしよう。いいから。うまいね。うまくないから。では、これで。クミン先輩。うまいなって思って。うん。クミン先輩。最高！この最高は、ちいかわの八割を思い出しました。ジャリメラ、最高！で、そうなってくると、ポテトチップも。うん。新フレーバー。このポテチ美味しそうだった。私、一枚も食べれなかったんだけど。そう、クミンかけて、中で振っちゃうと、一枚も残んなくって、なんか食べたいって言ってたのを、全部クミンにしちゃうと、かわいそうだなと思って、これ皿に盛って、別添えっていうか、これだけかけて食べたんですよ。うん。そしたらですね、思いのほかうまくて。で、これは皿だけのにかけてたけど、うん、この後袋全体にかけて全部食べちゃいました。あ、そう。帰ってきたらなんか空の袋がゴミ袋に捨てられてて、あーこれ食べたかったやつだって思ったんだけど、はい、まあお腹空いてたのかなと思って。美味しかったのかな。お腹は正直空いてなかった。え、無駄じゃん。無駄カロリー。柿の種とか、その前に、試作して食べたら。無駄カロリー取ってるじゃん。ついてなかったんだけど、うますぎて、食べちゃった。へぇー。はい。はい。なので、みんなやったらいいと思います。あ、バニラアイスだ。へぇー。あー、確かにね。なんか、スパイスっぽい味のアイスって、外国で、あるイメージが。うん、なんか、チャイのね、うん、チャイのアイスとか。はい。で、これをかけて、混ぜて、食べる。うん。と、なんか美味しい。へぇー。塩、塩味が強くなるの？なんかね、塩味が感じられる。もともとの、入ってないんだけど。バニラアイスに入ってるんじゃないかな。入ってんの？少し塩味は足してると思うんだけどなぁ。ちょっと、表示見ないとわかんないけど。表示見る？うん、もういいです、今。あら。表示見よう。チョキチョキすればいいからね。え？あ、あとで編集するんでしょこれ。しないよ。編集してください、ちゃんと。バニラアイス、スーパーカップ。塩入ってないんじゃない？入ってない。あ、入ってる。あ、ちょっと入ってる。入ってるでしょ？後ろの方に書いてある。うん。大量には入れないからね。もともとの塩味が、スパイスによって強調されるんだと思うんだよね。なるほど。うん。そういう感じで、スパイスちょっと加えると、普段のものが違う味になって面白いなって、思いました。はい。はい。今回はクミンにフォーカスしました。はい。あ、そう、ウーシャンフェンいいんですよ。ウーシャンフェンっていうのこれ。ウーシャンフン。あ、ウーシャンフェンだね。まあ、どっちでもいいんだけど、はい、五香粉とも言われている、中華ミックススパイスなんだけど、はい、麻婆豆腐にシャッてかけるだけで、なんか本格的な味になるし、お粥にかけても美味しいから試してみてね。またクリーミーマミー。いや、意識はしてないです。はい。はい。で、まとめ。クリーミーマミーっていうか、U の方？ U です。はい、まとめです。はい。隅々まで食べて
かつ自分の好きな味に変えるのが好きっぽい。豚足を、はい、なんか家で普通に夕食として豚足って食べている人なんですけど、この松本さんって普通食うやろがい。で、あ、普通に一般家庭で夕食として出たりするんだって思ったのが、あの松本さん家での発見でしたね。逆に夕食で豚足食べないんだ。食べたことないし、売ってるの知らなかった。普通にスーパーで売ってんじゃん。ね、スーパーで売ってるってことも気づかなかったから、やっぱ異文化だなって思った。結婚は異文化だよ。実家でたまに出てたのよ、豚足が。そう、だからもう異文化交流でしょ、結婚って。はい。はい、そういう話でした。はい。そういう話だった？そういう話だったのか。そういう話でした。はい。終わりです。ありがとうございました。ありがとうございました。